は4番線から発車いたします。4番線の電車は16分発、細谷、東、高井町方面、終着入りです。まもなく発車いたします。
停車、館林行きです。2番線からは各駅停車、館林行き、まもなく発車いたします。館林行き発車いたします。まもなく扉にご注意ください。
スを見かけましたら、近々駅係員、または